日本滋賀県大津市浜大津浜大津は滋賀県大津市の中心市街地にある町名。琵琶湖に面した大津港を要し、古くから交通の拠点として栄えた。琵琶湖浜大津駅が最寄り、現行行政地名は浜大津1丁目から浜大津5丁目。大津市の中央に位置し、北部は琵琶湖疎水、北東部には大津港がある。 シネコンやボーリング場などのアミューズメント施設を含む、浜大津アーカスや、再開発ビルの明日、宮古浜、大津などがある。琵琶湖岸は整備された公園になっており、多くの市民の憩いの場になっている。1997年10月の、京都市営地下鉄東西線の開業で、京都市の三条京阪駅へ22分、渦正天神川駅まで36分で到達する。 また徒歩約15分の JR 大津駅から京都駅へは9分、大阪駅へは最短39分で到着する。2019年4月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。国道や複数の県道が集まる。 交通の要衝である。大津高校交差点が浜大津最大のジャンクションである。かつては京阪地区と北陸地方を結ぶ玄関口、水運の拠点として発展した。現在は琵琶湖汽船の観光クルーズ船が就航している。ありがとうございます。